もう皆さん、こんにちは。実況者の大山です。はい、今回はね、台風9号来てるということで、ちょっと外を見ていきたいと思います。はい、こんな感じでね、やっております。ですね、今、親がね、ちょっと、2階で寝てね、ちょっと声小さめに撮ってます。今、塾帰ってきて、すごいです。で、明日ね、長嶋純一さんと、動画撮るんですけど、その時に、まずは動画撮ります。皆さんもね、こういう日はね、あんま外出ない方がいいです。はい。枝とかね、折れてんで。では皆さん、台風9号の動画でした。3、2、1、アディオス。